ちを癒したまえ。聖なる力よ。さあ、天空をめぐる星々よ。切り裂け。来光の刃、地球がて。
る力よ。来光の矢よ、突き動かせ。かの者の剣となれ。癒しの力よ。かの者を守る盾となれ。剣となれ。かの者を守る盾となれ。俺は傭兵だ。なんだってやってやるよ。足手まといにはなりたくないもの。
これほどどういうことだルシ。強すぎるあなた方の世界は召喚された身では終わった。やったね。すげえぜ。これで私たちにも光の神を倒す。そうね、姉さん。俺たちを阻む敵はもういない。これくらいで満足してはいられない。任せてよ。エルヴィン。よし、まずはボーゼルの元へ戻るとしよう。そして次はこの大陸をこの力で俺が平和を守る。本気出しちゃおうかな。